はい、こんばんは、島津です。本日なんですけど、ゴーストサバイブのね、キャサリン編のね、ステージの攻略動画を撮っていきたいと思います。ね、よろしかったら最後まで見てやってください。今回の動画ではですね、簡単に、ステージをね、突破できる方法と、あとね、ラクーンくん人形のね、場所についてね、話しながら進めていきたいと思います。それではよろしくお願いします。はい。それではね、やっていきたいと思います。で、今回ね、頭に乗せてるのは、ラクーンくんですね。この子らしいです。ラクーン動物園にいるラクーンくんは。はい。ね、すごく可愛いですね。キャサリンとマッチしてます。はい。ということでね、本日はラクーンくんをね、頭に乗せてプレイしていきたいと思います。めっちゃ可愛いな、これ。で、前回の動画見てて気づいたんですけど、友達の娘を剥製にするって相当なサイコパスだよね。もうびっくりしちゃって よくよく考えてみたら、無差別に誰かを、剥製にするとかじゃなくて、ね、わざわざ友達の娘をね、剥製にするって。もう一般の殺人鬼だとそんなこと思いつかないですよ。よほどのサイコパスじゃないと。それほどのサイコパスだったんでしょうね。はい、それではね、攻略説明していきたいと思います。まずですね、SLS の強化弾が2発と、ハンドガンが数発あるんですけど、最初はハンドガンでね、ここのゾンビ足折りにします。まずよいしょよいしょ。で、ここ通過します。はい、今ね、ペールヘッドこっち来てるんですけど、ペールヘッドの特徴なんですけど、自己修復能力を持ってるっていうところで、普通のゾンビに比べて倒すのが難しいです。ただなんですけど、銃弾とか浴びせてダメージを食らってて、修復作業に入ってる時ってですね、とてつもなく動きが鈍くなるんですよ。ダメージが入れば入るほど動きが鈍くなるんですね。だからヘッドショットを2発、3発当てれば、ほとんどもう動かなくなります。で、その間に横をすり抜けていく感じ。掴むのもすごく遅くなるんでね。はい。もしね、射撃が苦手って人は、強化弾を使って、ね、ここは撃つことがいいですかね。強化弾だとね、一発で、大ダメージを与えられるんで、動きが一気に鈍くなります。その間に横を抜ける。こんな感じ。ほら、煙が出てるじゃないですか。はい、今ひるんだ。で、この修復中、煙が出てる時が修復中なんですけど、ほら見てください。足が遅くなってるじゃないですか。そう。この時、避けていきます。で、ここのペールヘッドは一回無視して、上に行って、このゾンビを倒します。こいつはね、大抵2発ぐらいで、1発でいきましたね、今回。そうだね、2、3発でダウンする弱いゾンビなんで。ね、落ち着いて、ハンドガンで倒していきましょう。で、ここのディスペンサーでは破片手榴弾を取ります。これはね、次の方で使いますね。はい。で、ここも2、3発ぐらいハンドガン当てて、ヘッドに当てればね、ダメージがでかいんで、一気に鈍くなります。で、この時に横を抜ける。ほらほら。ね。で、南京錠の鍵を開けます。で、開けるとですね、目の前にケルベロス3体とゾンビが1体いるんですけど、真ん中のゾンビが南京錠の鍵を持ってます。で、ここでさっき取ったね、破片手榴弾を使います。わかりますよね、位置取りからして。ちょうどね、バックパックを持ってるゾンビをめがけて投げると一気に3体やれます。たまにね、1体はね、逃すことがあるんですけど、そいつはね、落ち着いてハンドガンで処理しましょう。もし外したらね、近づいていって、結構近づいてもね、バレないんで。ここで投げると、ほら、こういう風に一気に倒せます。で、今1匹逃がしましたね。そう、置くのがね、当たりづらいんですよ。だからこれはもう倒すか、一気に走ってね、南京錠の鍵取って扉を開けるか。で、ここで化学燃料火炎放射器が手に入ります。これは絶対取っときましょう。あとね、使います、重要なやつ。はい。かわしたね。よかったよかった。あれかな、上のアライグマだっけ。
ラクーンくんって。まあね、あのクマちゃんをね、狙ってるんでしょうね、ケルベロスは。なんかうまそうなアライグマがおるやんけーって感じでね、狙ってきてるんでしょうね。はい。で、ここ脱出します。で、脱出したらですね、あのバスから大量にゾンビが出てくるんですね。うん。で、ゾンビが出てくるの待ちます。で、ここにディスペンサーがあるんですけど、とりあえずディスペンサーは一旦置いておきます。はい。で、このね、ゾロゾロ降りてきたゾンビの中にバックパック背負ったやつがいるんで、あいつを火炎放射器でもいいんで、焼き払います。うん、結構これ重要かな。で、焼き払うとですね、まあ、バックパック落とすんですけど、あん中にね、火炎放射器の燃料が入ってます。うん、あれ、バックパックは、あ、いたいたいた、お前まだ倒れんかったか。はいはい、あ、落としたね。はい、落としたんで、燃料を取ります。違う違う違う、オッケーオッケー、回避でね、先にディスペンサーを取っちゃってると燃料のね、空きがないんですよ。うん、今自分の進み方でいくと。だから先にこちらの燃料を確保してからディスペンサーを取るのをおすすめします。でこいつらね、意外と動きはまあ遅い方なんで、まあぐるぐるして回避していきましょう。で、ここではですね、そうですね、強化弾、うん、を取ります。はい、で、行きましょう。で、この先なんですけど、ペールヘッドがね、2体います、バスの中に。なのでイボルバーの弾をね、強化弾に変えておきます。強化弾の特徴なんですけど、貫通能力が高いんですよ。だから、後ろにいるね、敵にもね、貫通してダメージを与えることが可能なんですね。はい。なので一直線に来ているペールヘッドの胸にめがけて一発撃てば2体にダメージが入って修復作業に入るんで、その間にね、すり抜けてください。うん。でね、たまに角度によってね、後ろの敵に当たらない時があるんで、うん、もし貫通したけど角度によって後ろのペールヘッドに当たんなかったら落ち着いてね、2発目をそいつにぶち込んでください。はい、行きます。ここで一直線に来るんで、ここで胸にめがけて撃つ。で、2人ね、今貫通しましたよね。はい、こういう風に行きます。てか普通にダウンしたね。自分の場合だと胸貫いてそこから修復作業に入ってたんですよね。今のはラッキーなパターンかな、2人とも一気にダウンしたのは。はい、こういう風に、ここは通過しますね。ここまでノーダメージです。はい、ではやっていきます。で、次はこっちに行くとゾンビがマス撃たれるんで、これをかわしつつ左にあるディスペンサーね、見ます。そしたらグリーン、レッド、ブルーってあるんでね、まあ、回復優先で、ここはとりあえず調合しておきます。はい、で、このゾンビたちをかわして、かわして OK。 はい、じゃあ次ここ行きます。で、ここね、リッターごめんね、噛んで。ここね、リッカーが3体いてゾンビが1体いるんですね。で、そのゾンビなんですけど、バックパックの中に軟禁状の鍵があるんで、そいつを倒して鍵をゲットします。ただね、リッカーたちは音に敏感なんで、銃声とかしたらね、すぐ襲ってきます、3体とも。なのでここはコンバットナイフ、コンバットナイフで静かにゾンビを倒します。で、ゾンビからね、後ろを取るようにして切っていきます。前を向くと襲われてしまうんで OK。 ここでダウンさして、軟禁状の鍵、古びた鍵ですね、取ります。で、ちなみになんですけど、ラクーンくん人形はね、そこの右のベンチにあります。もうね、壊してるんで、ラクーンくん人形なくなってるんですけど、ここにあります。ここに。まず1個目。ね。キャサリンのステージでは1個目のラクーンくん人形が今のところにあります。はい。何あれしてんの？ペロペロして、頭撫でてたね。あれですかね、トリミングしてんですかね。こいつらにも、ん？トリミングじゃないな。なんていうっけ、こういうの。毛づくろい。毛づくろいしてたんですかね。立花たちにも毛づくろいの習性があるのかな。まあ、わかんないですけどね。はい。で、ここ脱出します。はい、バスケットコートはこれでクリア。で、ここなんですけど、
リボルバーの弾には強化弾をまた装填しておきます。この先に行くとですね、ゾンビの群れがいるんですけど、1体ペールヘッドがいるんですね。でゾンビの群れに関してはそのまま一気に突っ走れば回避できるんですけど、ペールヘッドだけね早く起き上がってもう攻撃態勢を整えてるんですよ。だからペールヘッドのみ、強化弾でぶち抜いて突破する。はい、行きます。よし、ラクーン君行くぞ。気合い入れていこう。でここにね複数体ゾンビがいるんですけど、こいつらは全部かわせます。ペールヘッドだけです、唯一攻撃してくるのは。だからここは一発当ててこのうちに突破する。はい、これでここもクリアですね。でこっからは通常弾に変えておきましょう。しばらくは強化弾は使わないかな。うん、この上を上がるとですね、ペールヘッドがまた2体います。2体いるんで、まあ、ここはですねハンドガンでダメージを与えつつでもいいし、もう火炎放射器だけでもいいんで、とりあえず焼き払います、ここは。うん、はいはい、外した。はいはい、もうダメだ。焼きます、こんがりと。ほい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 、焼いた方がいいかもしれないね。うん、ほいほいほい、もうちょっとでダウンするはずなんで。はい、ダウンしました。これでここはいい感じかな。うん、この後ペールヘッドをしばらくは起き上がらないんで。はい、でここをね進むとねケルベロスがね4体出てきます。なので落ち着いてねハンドガンで仕留めていきましょう。 OK、 はい、だいたい2発3発でダウンするんで。で2体目が来たね。 OK、 で次が2体連続で来るんだよね。だからここはちょっと一発食らう覚悟が必要かな。入っちゃうね。強化弾を使えば、あ、いた、ちょっと待って、やばいやばいやばい。強化弾使えばね、あの楽勝なんですけど、念のためにね取っておきます、強化弾は。はい、ごめんなさい、ここ食らっちゃいました。強化弾使えばおそらくノーダメでいきます。でここ下にもねペールヘッドがいるんで、こいつは、はい、うー、おいしょん、おいしょん、これで通過できるかな。はい、で通過します。でねここなんだけど、はい、もうちょっとね前に行くとねペールヘッド、バックパックを背負ったペールヘッドがいるんですよ。うん、これ結構ね終盤の攻略の鍵で、でそのペールヘッド見つけたらもう強化弾でいいんで、撃ってバックパック取ってください。バックパック取ると鍵が手に入ります。うん、それをね取っとくとねあのすごい楽です。はい、じゃあやっていこうか。あ、いたいたいた、バックパック背負ってるやつ。待って、これはもうまとめて重なるところを狙った方がいいかな。ここいいね、うまい。えだ、やれんかったみたい。やばいやばい、集まってきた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 、あぶね、危ね、危ね、危ね。あいつ倒れねえな、あのペールヘッド、思った以上にタフ。お前、倒れないの？ちょっと待って、予想外、こんな硬いとは思ってなかった。もう一発撃てばいいのかな。うん、2発ぐらい撃つのがいいですね。ごめん、ちょっとゾンビを集めすぎたんで1回遠くに行きます。バックパック持ってるペールヘッドはちょっと防御力が高そうなんで、強化弾を2発お見舞いしてあげてください。そうすれば落とします。はい、いいかな。でちなみにねラクーン君人形なんですけど、ここにあります。前方救急車の中にほらあるじゃないですか、ここね。キャサリン編ではこれが、2代目のラクーン君人形になります。散ったね。 OK、 ここね見るとほら古びた鍵があるんで、これは取っておきます絶対。うん、これほんと終盤が楽になる。動画の方ではね自分無理くり突破したんだけど、それをねしなくてももうちょっと簡単に突破できる方法が、これで可能になります。いけるか。 OK、 じゃあここ突破して、で次ここだね。ここは強化弾に変えましょう。ペールライダーいるけど、もしかとしてここ一回ぶち抜く感じで、ここで古びた鍵を取る。
あ、古びた柿重ね置きできんだ。それは知らんかった。はい、じゃあね、このまま突破します。 OK で開けます。そうか、重ねられたんか、横に置いてたわ。うん、検証中で、ここでね、ブルーハーブ取って組み合わせていつでも回復できるようにします。で、もう一つの南京錠なんですけど、実はね、ショートカットコースがあって、はい、いきます。ですね、まずね、ゾンビをね、そうですね、ゾンビの近くまで行ってゲートを開けさせないといけないです。ゲートが開いたらこっちが開くんで、こっちに行きます。こっちがショートカットルート。うん、で、ラクーンくん人形なんだけど、ここにあります。ここね、このショートカットルートのところにラクーンくん人形あります。あ、やべ、はい、急げ急げ、強化弾 OK。 はい、強化弾、強化弾でね、倒した後、ここでは、あ、またね、強化弾手に入るね。じゃあもうここはそうだね、あ、結構いいな。はい、ここでね、南京錠の鍵を使います。これによってあっちからね、無理くり突破しなくてもいいようになるんで、かなりこっちだとゾンビの数が減ってます。あ、いた、これで貫通させて、あーっと、ごめん、貫通できなかったわ。はい、突破、これでクリアです。ね、前の動画に比べたらすごいショートカットできて、リスクもかなり減ってたじゃないですか。うん、はい、これでキャサリン編ですね、クリアです。アクセサリーが手に入ったエッグキットってやつね、何か分かんないけど、あ、イソガバ回れ、別ルートで行ったからね、手に入ったっぽいですね。はい、でタイムは14分ですね。多分ね、無言でずっと走ってれば8分とか、うん、8分台でいけるんじゃないかなって思います。はい、以上がね、キャサリン編の攻略のコツと、ラクーンくん人形のね、ありかの説明になりました。はい、それではね、本日はここまでとさせていただきます。USS ターインですね、残るは。うん、初見で全力で遊んだ動画と攻略動画撮っていきたいと思ってるので、よかったらね、そちらも見てやってください。はい、それでは本日はこれにて失礼させていただきます。ご視聴ありがとうございました。もしよければね、気軽にコメントとかもいただければと思います。ではでは。